手賀沼花火大会がすべて終了いたしました。本日の花火大会観光をしてくださった野口煙火店、高木煙火店の皆様に大きな拍手をお願いいたします。さあということで今年の手賀沼花火大会も無事終了となりました。すごかった。日本の夏みたいなね、ここにありみたいなね。本当ですよ。本当早かったですね。始まってから。もうすごい迫力あったし、みんな声出したいじゃないですか、上げるために。